皆さんこんにちは、五野へみきです。今日から3週連続プレゼン講座お届けしていきます。3週の投資テーマも作りました。こちら、原稿なしでプレゼンする。スライドだけを見て別に原稿を作らないでプレゼンしていくということですね。中でも初回の今回のテーマは、原稿のいらないスライド制作の方法。こちらをお伝えしていきます。原稿なしでスピーチする方法をお伝えした動画、以前アップしたものがあるんですけれども、あちらでこのチャンネルを知ってくださったという方がたくさんいらっしゃって本当にありがとうございます。で、あの時はどちらかというとスピーチ、結婚式とか朝礼のスピーチを想定したものだったので、今回はスライドを投影する、でも原稿は持たない、そんな話し方、プレゼンの話し方をお伝えしていきます。で、それはですね、原稿を丸暗記してそれを繰り返し特訓するというものではありません。プレゼンの機会が多い方って練習時間をものすごく作るのってまず厳しいですし、準備と練習は大事ですけれども、他にも業務はありますよね。あとは毎回違うプレゼンをするという方、毎回死ぬほど練習するっていうのはちょっと現実的じゃないなというところで、原稿ありきじゃない、原稿の暗記はしないプレゼン方法というのをお伝えしていきます。で、私はスライドがあったら原稿は持たないですね。パワポのノート機能を使うことはありますけれども、そのメモをちょっと見返すっていうことはありますけれども、原稿を持たないっていうのは、その両手フリーでやりたいからみたいな、それかっこよくやりたいからっていうことじゃなくて、スライドがあれば原稿がいらないから持たないんですねっていうとなんかすごい自慢みたいですけれども、これはですね、スライドを作る時から原稿を持たなくていいように、本番が楽になるように作っているからなんですね。ということで今回はですね、原稿のいらないスライド制作の方法、これを具体的にお伝えしていきます。あと一応補足なんですけれども、プレゼンテーションというのは厳密に言うと広告計画の説明活動、辞書ですけどね、そんな感じで出てくるんですけれども、この動画で言うときはですね、スライドを使ったトーク、商品説明とかセミナーとか、あとは研究発表、こういったスライドを使ったトーク全般について取り上げています。スピーチトレーニング。例えば、私にできる SDGs というテーマでプレゼンをするとします。こういう原稿を作っちゃダメという例をまずお伝えしていきますね。こちら。皆さんは SDGs と聞いてどんなイメージを持つでしょうか？地球規模の課題、国際的な取り組み、少し難しそうだと感じる方も多いと思います。うんぬんかんぬんみたいな原稿を作っちゃうと、スライドに文字をいっぱい入れなきゃいけなくなる、あるいは原稿を手に持たないといけなくなっちゃうんですね。ちなみにこの原稿はチャット GPT が10秒ぐらいで作ってくれた原稿なんですけれども、もっとざっくり一言一句作らないでざっくり作っていくのが大事ですね。ということで、原稿のいらないスライド制作のポイントその1、はじめにざっくり全体像を作る。私にできる SDGs というテーマだったら、こんな全体像を私だったら作りますね。私がやっている SDGs、牛乳パックを回収ボックスに持参。そもそも SDGs とはこれで入れたい、ここで入れたいな。政府企業だけじゃない一人一人の行動の積み重ねだなというとここに入れたいな。あとは我が家、牛乳パックの話、ちょっと最後に詳しく入れたいなと。実際のプレゼンはもっと長いと思いますけれども、ちょっと今回は、YouTube なので短めのものになっております。こんな感じで話したいことをまずは箇条書きで最後まで作る全体像、自分が話したい全体像を把握する、これとてもおすすめです。スピーチトレーニング。それでは原稿のいらないスライド制作のポイントその2です。目次を作る。これはですね、その全体像を作ったらプログラム分けをしていくということですね。話が変わるところで話を分ける、プログラムを分けるということです。これプログラム分けしておくととっても便利で、自分が喋っている中でも進行具合が分かりますし、聞き手の皆さんにとっても今どの辺を喋っているのかなって分かりやすくなります。あとは何といってもラップが取れるというメリットがありますね。自分が喋っている中でプログラム1で2分、プログラム2で3分とか、このラップが、時間ですね、タイムキープがしやすくなりますので、プログラム分けすごくおすすめです。では先ほどの全体像をプログラム分けするとこんな感じですね。
最初私がやってる SDGs がその1、そもそも SDGs とはうんぬんかんぬんがその2、最後牛乳パックの話詳しくがその3。ここまで作ってから初めてスライドにするというのがおすすめですね。スライドからいきなり作り始めちゃう方結構お見かけするんですけれども、これなかなか進まないっていうのと、スライドで作っていると同じ話何回も入れてしまったりだとか、話の統一感とか結論ファーストみたいなのが見えづらいんですよね。その最初からイラストとかになってしまっていると。なので全体像を作ってプログラムを分けてからスライドに落としていく、これすごくおすすめです。でスライドもざっと全部最後まで作るがおすすめですね。細かいところ気にしてたら終わらないので、そのフォントがどうとか、あとはその空白のところがどうだとか、あとはイラストをどこにどう入れるとか、そういうのはねもう全部最後です。もうざっとでいいので全部フォントとか気にせずに最後まで作る。そこからちょっとこれ変だなみたいなのを組み替えていけばいいので、ざっと全部最後まで作るというのがとてもおすすめです。スピーチトレーニング。原稿のいらないスライド制作のポイントその3、箇条書きや要約を書く。はい、これおすすめですね。なんでかというと、文字はなるべく少なくしたいからですね。スライドに話したいこと全部入れたらそれ原稿を持って話すのと一緒になってしまうので、文字はなるべく少なくしたい。でキーワードを入れるみたいなのをスライドの話し方でよく出てくるんですけれども、キーワードがポンポンポンってあるのも結構難しいですね。おすすめは箇条書きあるいは要約をスライドに入れるです。ポイントは1ページに1メッセージ。1ページの文字は減らしていきたいですね。なのでページ数は増えることになります。ページ数は多くていい、すごく多くても全然見づらくない、聞きづらくないなというふうに感じております。では先ほどの全体像からスライドにしてみました。まずタイトルページですね。それからプログラムのページ、タイトルとプログラムの間に自己紹介を入れるのもいいと思います。で3枚目にプログラムその1ですね。これ目隠しにしてみました。で結論が来るというのが最初のプログラムで、次のプログラムのページですね。でプログラム2の中身 SDGs とはのところ、 SDGs とはのところちょっと文字が多くなりますけれども、これは専門用語とか説明の部分になりますので、聞き手の方も音声だけで聞くとちょっとわからなくなってしまいがちなところはしっかり文字にしたいですね。で、これ以上文字が多くなるとやっぱりちょっと見づらいなと。最近はね、プレゼンとかセミナーとか、オンラインのものだったら特にスマホで見る方結構いらっしゃるので、これより文字多いと結構きついと思いますね。なので、17のゴールについては次のページにしました。こんな感じ。で、SDGs を達成するにはもう次のページですね。で、これ箇条書きのところ。で、プログラムその3です。子育てとの両立というプログラム名にしました。これは全部作ってから最後もう一回牛乳パックの話しようって思った時に、私子供が1歳と3歳なんですけれども、その話をしてからじゃないとなんでそれになったかっていうのが伝わらないなというふうに思って、全体作ってからプログラム3のタイトルを変えた感じですね。で、プログラム3の中身ですね。子供、子育てとの相性、次に何ならできるかを考えた。で、最後もう一度結論、私にできる SDGs はこれと。はい。ここまでスライド12枚になりました。箇条書きで全体図を作っていた時は6行とか7行とかだったものがスライドだと12枚になる。全然変なことじゃないと言いますか。多すぎはしないなというふうに思いますね。スピーチトレーニング。それでは実演してみたいと思います。先ほどの12ページあったもののうちの3枚目と4枚目やってみたいと思います。私にできる SDGs。何かなと、いろいろやっているものもありますけれども、改めてこれっていうのをちょっと一つに絞ってみました。こちらです。牛乳パックを回収ボックスに持参。はい。もうやってらっしゃる方もいるかなと思うんですけれども、その牛乳パック、スーパーの入り口の近くとかに牛乳パック専用の回収ボックスってあるんですね。牛乳パックの回収ボックスと食品トレイの回収ボックスあって、で私その牛乳パックを洗って、その飲み終わった時に洗って開いて乾かしてっていうことが今までもやっていたんですけれども、その乾かしたものを
他の紙の資源ごみ、お菓子の箱とかそういうのと一緒にして紙の資源ごみでまとめて出してたんですけれども、そうじゃなくてスーパーのその牛乳パック専用の回収ボックスに入れた方がもっと SDGs になるんじゃないかなと思いまして、こちらを考えてみました。こんな感じですね。はい、スライドがこういう風になっていると原稿を持たずにプレゼンできるという例でございました。スピーチトレーニング。ということで、原稿のいらないスライドの作り方をお伝えしていきました。次回はですね、そのスライドを使ってどう喋るかというのをお伝えしていきます。このへみきのスピーチトレーニングメルマガ配信しています。登録無料なのでぜひチェックしてください。今日全体像をざっくり作るというお話ししましたけれども、まずこれが難しいという方もいらっしゃるかなと思います。私個別レッスンで受講者さんにインタビューをして全体像をざっくり作るということもやっていますので、よかったらプラン一覧をご覧ください。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。